はい、皆さんこんにちは、メカミックスです。ファイアーエンブレムイフアンヤ王国編第25章やっていきたいと思います。いよいよ龍馬との戦闘か。ここはとりあえずやることないんで、さっさと龍馬戦に行きましょう。25章、白夜王子龍馬。火の形を撃退したミカミックスは、戦争を早期に決すべく龍馬を探す。アクアの助言に従い向かった大の間の手前、大広間に彼はいた。敬愛する最強の兄との戦いが始まる。龍馬もな、一騎打ちになんないかな。そうすればマークス同様、早急に葬ってあげんのに。結構でけえ屋敷だな。屋敷というか城か。お、疲れてる。どこだ、龍馬兄さんはどこにいるんだ。早く見つけないと父上たちの軍に見つかってしまう。そうしたら兄さんは。まさか龍馬はあの場所に。僕を。何か心当たりがあるのか。ええ、心当たりがあるなら早く言ってくれよ。この城には王の間の前に大広間があるの。その大広間を抜けないと玉座のある王の間にはたどり着けない。おそらく龍馬はそこを守っているのよ。それ以外に考えられる場所はもうないわ。王の間の前、確か父上たちと合流するのもその場所だったはずだ。それでは父上たちと合流する前に龍馬兄さんに接触することはできないということか。わからないわ。でもそうできる可能性は低いと思う。そんな。それでは龍馬兄さんは。おお。ミカミックス様、アクア様、よくぞご無事で。マクベスこちらの兵はすべて片付けましたぞ。暗夜兵の犠牲も少なく済みました。これもすべてガロン王様のお力のおかげでございます。父上、そんなに強いのかガロン王。ガロン王様のお力の前には白夜兵など赤子同然。あの方の通った後には聖者は残らぬという素晴らしい戦績でした。してそちらの方はいかがでしたかな。ああ、こちらも似たようなものだ。白夜兵ごときが俺たちにかなうはずがない。途中で火の香王女が立ちはだかってきたが、彼女は俺が撃った。これがその証だ。血濡れの槍ですか。確かにこれは火の香王女のもの。ですがこれでは王女が死んだという証にはなりませぬ。なぜ首を取ってこられなかったのですか。首なんて持ち上げてたら邪魔だろ。もしや。逃がしたというわけではありますまいな。いや、それはない。マクベス。ガロン王様。もうよい。お前はいつまでその話をする新参だ。それは白夜の制圧よりも趣を置くべき話なのか。ですが。白夜を制圧するにあたり王女を生かしておくわけには。あんな小娘一人に何ができる。たとえ生きていたとしても白夜を制圧した後すぐに潰せばよいだけの話。それだけのことでいつまでわしを待たせる気だ。申し訳ありません。では先を急ぎましょう申し訳ありませんが偉そうだな。ふん、遅れるなミカミックス。はい。ふん、命拾いしましたなミカミックス様。ですがここからはそうはいきませぬぞ。白夜王国第一王子龍馬の命、その手で散らす覚悟は終わりですかな。ここが大広間か。ええ、ここを通った先が玉座のある王の間よ。あれは龍馬兄さん。おお、ムービー入り。しかも鎧着て正座してんのかよここまでたどり着いたな。こいつ俺たちが来なかったらずっとここで正座してるつもりか。足とか絶対持たないだろこれ。すげえだよ。ここは倒産。雷神島にこんな力があったとは。一騎打ちを所望する。暗夜軍がここにいるということは我が白夜軍は敗れたということか。さすがは龍馬王子、察しがいいですね。あなたのおっしゃる通り白夜兵はほぼ壊滅状態。さくら王女はすでに捕虜として暗夜王国の手中にあります。匠王子はスサノオ頂上から自ら身を投げて行方不明。生きているのか死んでいるのかすら分かりません。さて、それからもう一つ、お前にこれをあげよう。サクッと。よく刺さったなこの槍マクベスすげえ。
これは火の花の槍。貴様まさか。いいえ、私ではありませんよ。殺したのはミカミックス様です。さっきご自分でそうおっしゃいましたよね、ミカミックス様。ああ。何？ミカミックスが火の顔。お前が火の顔を殺したのか。いや、ちょっと悟ってくれ。なんてこと。悟ってくれ兄さん。火の顔は死んでしまったんだな。この槍についている血はあいつのものなんだな。答えろ答えろミカミックス。悟れ、悟ってくれ龍馬兄さん。ああ、そうだ、日の香姉さんは俺が殺した。なに、貴様。うわ、切りかかってきた。今何、手でガードしなかった？ミカミックス、手を出すな。お、これは一騎打ちか兄さん。何を。これ妹の仇、貴様に一騎打ちを申し込む。貴様はこの俺がこの手で倒す。俺か貴様か、どちらかがその命を落とすまで他の何人たりとも手出しをすることは許さん。望むところだ。お前もマークス同様速攻でぶっ倒してやる。これは回復の間か。そうはさせん。弟が殺されるのをミスミス見逃せるか。マンヤ兵たちをすぐにミカミックスの火星に。いい、その必要はありませんよマクベス。ミカミックス様ほどの実力であれば手出しは無用でありましょう。そうだよ、その通りだよマークベス。お前はよく分かってんな。それともマークス様はミカミックス様が負けてしまうのではと、そうお思いなのですかな。いや、そんなことは思っていない。実力なら負けはしないだろう。ならば良いではありませんか。だが、あいつが戦っているのはあいつの本当の兄なんだぞ。その刀に迷いが出ないという保証はない。父上、こんなこと今すぐやめさせてください。父上、無駄ですよマークス様。ガロン王様には先ほど進言をし許可をいただきました。私としても成長されたミカミックス様のお力をぜひこの目で拝見したい。間違っても両者共倒れを狙おうなどとはつゆほども思ってはおりませぬゆえ。絶対思ってんだろ。あらてか、アンヤ軍、こうして会うのは風魔広告以来か。できればその姿この王城で見ることだけは避けたいと思っていたのだが。お相手いた。お前たちの相手は龍馬様の進化であるこの影楼と才蔵が務めよう。龍馬様の邪魔をすることはこの私たちが許さん。日の香様の、そして今まで倒れた白夜たちの仇、ここで撃つ。面白い。私たちも戦闘準備を。こいつらを片付けてミカミックスを助けるぞ。望むところだよ。殺しちゃいましょう。頑張るね。ミカミックスお兄ちゃんのために。てか今戦闘準備するのかよこいつら。とりあえず一騎打ちなんでユニットはこいつらいらない。3人欠員かよ。結構人が減ってるな。やっぱり戦死者がだいぶ出たからな。ってことはこれ自分だけ鍛えて、てかあれなんですよね、ドーピング剤も結構減ってきちゃったんですよね。ヒットポイントいいかな、早期に蹴りをつけるために。力、魔力、速さも一応上げとくか。なんとなく幸運も上げとこう。で、守備、魔法防御。あとのドーピングはちょっといいかな、今回は見送る。お、何、ターゲットロックオン。龍馬は25ターン目までは待ってくれますが、それ以降は攻撃を仕掛けてきます。待ってくれますがってなんだよ。こいつらもターゲットがロックオンされた。再造かかげろうのどちらかを撃破すると剣の前の通路が開きます。あ、なるほどね。どっちか倒すとここに来れるってことか。いや、その必要はないな。龍脈がある。回復等の効果をなくし回避しにくくする。あ、いいね。回復の間だからな。 5% か。サンダーソードと、あ、サンダーソードの方が強えな。さあ来い、ミカミックス。身も心もアンヤに染まった貴様がどんな刀を振るうのか、この俺に見せてみろ。兄さん、戦うのをやめてくれ。俺はこんなことを望んではいない。日の香姉さんのことには理由があるんだ。話を聞いてくれ兄さん。ほう、そうやって油断させる気か。弟の顔をして日の香を殺したのか。アンヤ王国らしい卑怯なやり方だ。だが残念だったな。貴様に何を言われても俺の心は揺るぎはせんぞ。俺はもう貴様を弟だとは思わん。
我が刀の露と消えろミカミックス。違うんだ龍馬兄さん、結構強いな。そう簡単に殺せはしないマークス2発でぶっ倒したのに。ここだなと。どうしようかな。こっちの舞台はエルフィー。わなんか危険マークがついてんな。ベルカで行くか。なんだこいつ、アーマーキラーか。なるほどね。こいつここに置いて、モズメどうしようかな。右の舞台人が少ないからちょっと派遣しないと。マークスは右に置こう。アシュラもちょっと右に置とくか。カンナ左、レオン、レオン右に置くか。モズメちゃんは左に行って、ゼロどうしようかな。ゼロ左に置くか。てか写しに使うの忘れてた。よしこの舞台で行こう。歌ってアシュラ、こいつここに置いて写し身を使って OK。 これでいいかな。宝箱ある、宝箱取りてえな。こっちにもある。うーん宝箱取る前に終わっちゃいそうだな。2しか回復しないのか。お強い。無駄、やめなさい、手を出さないで。いやいやお前らいいコンビだよ、めっちゃ強えよ。いいててててちょっとドーピングしてないから慎重に行かないとな。とりあえずこの忍者兵は楽勝だな。この2人で無双できる。うわ侍はちょっと危険だ。 10×2 か。行って、軽傷ですんだけど。そこそこ食らったな。19レベル。俺も回復すんな。これはこのままガンガン押していけるな。11当たるって2回復9か。そうすると5ターンくらいで倒せんな。そうするとやっぱり宝箱はちょっときついかな行くのは。エリーゼ様で回復をしないとリライブを持ってくの忘れちゃったよ。いつもあれだな、アイテム補充するの忘れるな。カンナと。で、写し身をちょっと左に。もうめんどくせえからいいや、右で。どうすっかな。ここをマークしていこう。よし、OK。ちょっとこれでおびき出し作戦でいこう。龍馬、完全に攻撃すらしてこないんだな。一騎打ちをあれほど望んでいたのに。ほら一方的に殴られる。その辛さを思い知るがいい。でこいつらが、あれこいつも来ねえな。エルフィーちょっともう一個前に出るか。ここに置いて、よし小判ゲット。こいつらも来ねえな。結構危険だな。ここまで出よう。そうするとでカメラここに置いて、どうだ来るか。来ない。その前に龍馬が死にそうだマジで。1、くらえ。無駄無駄。で何弓兵か。届かない。ゼロでいくか。68% か。頼む当たってくれよ。よしナイスだ。もう終わりか。左から行くべきかって言われたら行かないべきだな。右から戦力を分散させるのはこれ以上はちょっときつい。イエーイ小判いっぱい。11
22。もう2、3ターンかかんな、そうすると。ほい。これでだって回復されちゃうもんな、11って言っても。あと2ターンで終わりか。あの宝箱くらいは取りたいな。こいつらまだ来ないのかな。ちょっとな、敵が多いからな。常人。ちょっともう1ターンだけ待とう。少し詰めよう。おお、来た。カラクリ兵。え !26? 危ねえ。倒せ。おお、おお。あぶねえ。超あぶねえ。ゼロが死ぬところだった。いやー、カラクリ人形に殺されるとは。あれ?てか、こいつ狙われてるし。ゼロやられたか、これ。うおー。マジかよー。じゃあこれ宝箱開けらんねえじゃん、もう。強い、マジで強え。ざけー、まさか狙われるとは。カンナでいくか。おりゃ、うまくいったよ。いや、うまくいったのはいいけどさ、もつめ届かねえな。これどうだ。一緒なら平気よ。おりゃ、ドーピングしてなかったからな。いや、ドーピングしてたからといって倒せたかって言われるとちょっと分からんけど。お前は許さん。首が飛んでった。まさかゼロやられるとは。鍵付きのやつ持ってないの。誰もいない。鍵開けがいない。ちょっと寂しいけど。じゃあこれちょっと絶対待った方がいいよ。これ進軍したら殺されんよ。進軍しよう。許さん。貴様ら全員成敗してくれる。くらえ。ガルー、ここまでいけねえか。こいつらちょっといいや。ここの間に入らないようにしよう。ちょっと食らうか。そうするとこいつらな。私がいる。おりゃ。もうおしまい。狙えるな、右のやつ。お前も生かしておくわけにはいかない。ひれ伏せ。ほら。悪いな。これ以上の犠牲はもう出せないぞ。うつしみがあるから。一人分は。大丈夫だけど。ほら。こいつの領域に入らないようにしよう。オッケー。もう2回か。再造とかの出番はなかったな。宝箱開かないよな、これ絶対。開けらんねえわー。まあいいや、倒せるやつだけ倒していくか。銀の刀とか結構攻撃力高えからな。食えない?72% か。てへじゃねえよ、てへじゃん。もうゼロがやられたことが超ショックだよ、今。まさかな。鍵開けがいなくなっちゃったもんな。これ上のやつらいけるか。いけねえな。
多分これやられるからな。もういいや、倒そう。もうショックがでかすぎて思考能力がない。くらえ。無念。さらばだ龍馬。白夜王国の敗北か。そうとも言えないけどね。龍の盾。俺の白夜王国の負けだ、ミガミックス。俺を殺せばこの戦は決する。さあ俺を火の蚊の元に送れ。いや、それはできない。何？兄さん。俺はあなたを日の蚊姉さんの元に送ることはできない。なぜなら俺は日の蚊姉さんを殺してはいないからだ。姉さんは生きているんだ。どういうことだ？ああ。さっき俺は日の蚊姉さんと戦った。だが殺しはしなかった。殺せなかったんだ。どうしても姉さんは俺の大切な人だから。だがきっと父上やマクベスは白夜のものを生かしておくことを許さない。だから死んだことにして戦が終わるまで身を隠してもらっている。その証拠がさっきの槍だ。俺が本当に日の蚊姉さんを殺したのなら槍ではなく首を持ってくるはずだろう。それはそうだが、しかしすまん。こんな話とても信じられはしないだろう。だが本当なんだ。桜も雪村さんも捕虜ではあるがちゃんと生きている。匠だって今は行方不明だがきっとどこかで生きているんだ。だから龍馬兄さんも救ってみせる。これ以上誰も死なせやしない。もしこの話が嘘だったら俺は自ら命を絶っても構わない。ミカミックス、父上が来る。これ以上話はできないな。龍馬兄さん、どうか俺を信じてほしい。俺はあなたをこの国を救ってみせる。そう約束したんだ、日の蚊姉さんと。龍馬兄さんがどう思っていようと俺は今でもあんたの弟だから。てかこいつどうすんの。今宿の髪が光ったように見えた。まさかあいつは本当に。え、龍馬どうすんの。どう言い訳するの。父上、戦に勝利しました。暗夜の王子はもはや虫の息です。よくやった。ありがとうございます。では早速王の間に参りましょう。父上が王座を制圧なせればこの国はもはや暗夜王国のものです。そうだな。だがその前に龍馬王子を殺せ。ああ聞こえなかったのか。龍馬王子を殺せ。他の者の手を借りることは許さぬ。今ここでお前がとどめを刺せ。そんな。龍馬王子はもう動けません。我が暗夜王国は勝利したのです。戦争が終わった以上殺戮を続ける必要はないかと。なんだと。またお怒りに触れるぞ。そやつを生かしておいて何の得がある。反乱の芽は早いうちに摘んでおくに限る。以前お前もそう言っていただろう。それともお前はわしに嘘をついたのか。おや、どうされたのですか。まさかガロン王様の命が聞けないと。日の蚊王女にでもたぶらかされて暗夜王国を裏切ったのですかな。違う、俺はそんなこと。では今ここでそれを証明してくださいませ。あなた様ほどの実力であれば一瞬で仕留められるでしょう。お前を仕留める。やれ。さもなくば裏切り者としてお前の部隊も処刑する。ミカミックス、龍馬兄さん、俺は もはやここまでだ。マクベスを撃て。じれったいですな。やはりミカミックス王子は裏切り。待て、うん、いいか。貴様らの手など不要だ。己のことは己で決着をつける。はあ？決着？何を言ってるのです。兄さん、ありがとう。ミカミックス、今のお前を見てすべてわかった。だがもういい、もういいんだ。ミカミックス、俺の大切な弟よ。俺は、兄さん、まさか。お前を信じよう。敵の手にかかるは侍の名を。れおお、切腹した。しかも電撃が電撃が走ってる。解釈は、あとは
とりあえずあの刀もらおうぜ。てか俺は日の香姉さんになんて言えばいいんだ。そんな龍馬兄さん、龍馬、あれ呼び捨てだったっけ、もともとアクアって。ガロン王様、良いのですか。またしてもミカミックス様は自ら手を下されませんでしたが。ああ、第一王子龍馬を失い、白夜王国はもはや終わり。この戦は我が暗夜王国の勝利、我こそ世界の王となるのだ。はっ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 は。ミカミックス、どこに行くの。待って、ミカミックス。いや、刀持ってけよ。気に入らないようですな、マクベス様は。ダメだ、泣いてはダメだ。せっかく龍馬兄さんが俺を助けてくれたのに、ここで泣いたら全てが無駄になる。俺は暗夜王国の人間で、冷酷で残忍な王子で、悪の道を選んだ裏切り者のミカミックスなんだ。だから最後までそれを貫かなくてはならない。敵国の人間の死を喜ばなければならない。龍馬兄さんが死んだって泣く資格なんかないんだ。だがこんな苦しい。龍馬兄さん、龍馬兄さん、ミカミックス、アクア、俺は守れなかった。龍馬兄さんを日の香姉さんと約束したのに。またこの王城で本当の兄弟として笑い合おうと、そう言ったのに。そうね、確かに約束は果たされなかった。でもあなたは龍馬とまた新しい約束をしたでしょう。新しい約束、そんなもんしたっけ。ええ、龍馬の最後の言葉よ、あとは頼むって。あなたは白夜王国を託されたの、この国の未来を託されたのよ。あの言葉、敵国の王子に言う言葉なんかじゃないわ。龍馬はあなたを弟だと認めたから、最後にあなたにそう言ったの。龍馬兄さん、いい。龍馬は笑っていたわ、あなたを見て。あの笑顔に誇れるように、龍馬の死を無駄にしないように、今度の約束は必ず果たしましょう。ああ、こっちらすぐ約束破るかんな。今度こそ必ず果たす。龍馬兄さん、あなたの分まできっと。もう少し、あと少しだけど、すぐに王の間の扉は開かれる。王座にガロン王が座れば、皆に真実を告げられる。だからそれまでもう少しだけ、私もここで泣いていてもいいかしら。というところで第25章終了ですね。とりあえずもう一騎打ちを優先させて、ゼロが死んだんで、戦力的に結構ガタガタですけど、今回はこれで終了したいと思います。